こんにちは。Xbox 専門 VTuber のたくみしーなです。今回は7月後半に新たにゲームパスに追加されるタイトルと7月31日をもって外れるタイトルをご紹介します。ぜひ最後まで見てね。ロボコップローグシティ7月17日からゲームパスに対応します。デイワンタイトルではないのでゲームパススタンダードにも対応します。映画ロボコップの世界を再現した FPS ゲームですね。2023年にリリースされた作品で、開発にはアンリアルエンジン5が用いられています。本作ではロボコップを操作して犯罪を取り締まり、事件を解決していくことになります。サイドクエストやキャラクターのアップグレードなども存在し、物語としてはロボコップ2とロボコップ3との間をつなぐオリジナルストーリーが展開されます。私のフレンドリーなご近所さん、7月17日発売日初日からゲームパスに対応します。教育番組を題材にした一人称視点のサバイバルホラーゲームです。本作はかつて閉鎖されたはずの教育番組の撮影スタジオを探索し、不気味なパペットたちから逃げつつ探索を行って屋上を目指していくといった内容になっています。また戦闘の要素も存在していて、様々な銃やレンチなどを武器にすることが可能。アイテム管理の要素も含まれるとのことです。ちなみにそこまでホラー感は強くなく、プロ要素も含まれないとのことです。バックトゥーザドーンブレイクザアニマルプリズン7月18日発売日初日からゲームパスに対応します。人型の動物たちが暮らす現代社会が舞台の脱獄をテーマにした RPG です。主人公は冤罪で投獄されてしまった狐のトーマス。トーマスは刑務所内で生活を送りながら期限内に脱獄を目指すことになります。本作には力や敏捷、視力などステータスの要素が存在し、それらを成長させていくことが可能。また、豊富なスキルも存在し、育成することで様々な行動が可能になっていくとのことです。さらに目標となる脱獄のルートは複数存在し、プレイヤーの選んだ方法によってエンディングが分岐していくと明かされています。アビオティックファクター7月22日発売日初日からゲームパスに対応します。閉鎖された地下の研究施設を舞台にしたサバイバルクラフトゲームです。ローポリゴンで作られたグラフィックが特徴的ですね。本作はオンライン最大6人の協力プレイに対応していて、フレンドや他のプレイヤーと一緒に脱出を目指していくこととなります。また、戦闘の要素だけでなく、探索を行って資源を集め、拠点を作って武器やトラップを作成したり、農業や釣り、料理を行うなど生活の要素も存在しています。フレンドと一緒にワイワイ遊ぶのに最適なタイトルになりそうですね。ホイールワールド7月23日発売日初日からゲームパスに対応します。自転車でセミオープンワールドの世界を冒険していくアクションゲームです。風調のグラフィックと滑らかなアニメーションが特徴の作品ですね。主人公は古代のサイクリング精霊に選ばれた若き青年。サイクリング精霊とはってなりますが、本作では世界を崩壊の危機から救う展開なんかが待ち受けているとのことです。壮大ですね。もともとはシリアスめな物語で作られていたものの、開発が進むごとに明るくて楽しい世界観に変化したと明かされています。また、美しい世界を探索して、レアなパーツを探し出し、愛車をアップグレードしたり、ライバルたちを相手にレースを楽しむことも可能となっています。民末うつろの羽7月24日発売日初日からゲームパスに対応します。中国の明朝末期のダークファンタジーの世界を舞台にしたソウルライクアクション RPG です。記憶喪失の女海賊として疫病とモンスターがはびこる世界を舞台に多彩な武器や戦闘スタイルを駆使して強大な敵たちに立ち向かっていくこととなります。基本的に高い難易度で制作されていて、ボスは豊富な技やディレイ攻撃を持ち、通常の敵相手でも動きを間違えれば大ダメージを受けてしまうような設定で、かなり歯応えのあるアクションを楽しめると明かされています。そして戦闘の方では敵の攻撃をタイミングよくジャスト回避することで高火力なスキルや砲術などを使用することができる要素も存在するとのことです。
また、やられてしまうと、その場に経験値をロストしてしまったり、各所に点在する休憩ポイントで休憩すると、回復薬が補充され、敵も復活するなど、基本的なソウルライクのシステムを踏襲しています。なお、エンディングは複数存在し、プレイヤーの選択肢や発見した秘密によって展開が変わっていくとのことです。ちなみに今作は日本語字幕だけでなく、日本語音声にも対応することが決定しています。グラウンデッド2、7月29日発売日初日からゲームパスに対応します。オブシディアンが手掛けるウラニアを舞台にしたサバイバルゲームの続編ですね。前作と同様に最初はゲームプレビュー版としてリリースされます。続編となる2では前作の2年後の物語が描かれていて、開始エリアだけでも前作のウラニアマップ全体に匹敵するスケールを誇ると明かされています。なお、プレビュー版の発売時点では全てのストーリーは収録されないことも公表されています。前作と同様にリリース後に少しずつアップデートを行っていくような感じとなりそうですね。ちなみに前作は2020年にゲームプレビュー版としてリリースされ、2022年に日本語字幕に対応、そして2024年には日本語音声に対応しました。続編の2も Steam の表記を見る限りでは、リリース時点では日本語には未対応となると思われます。今後のアップデートに期待ですね。ファーミングシミュレーター25、8月1日からゲームパスに対応します。昨年11月にリリースされたシリーズ最新作ですね。思うがままに耕せる農業シミュレーションゲームです。本作では実在する農機を運転しながらリアルな農業、林業、畜産業を体験することが可能。中には日本企業の農機も含まれるとのことです。また、オンラインで友人と一緒にプレイすることもでき、ワイワイと楽しく分業することもできます。ここからは7月31日をもってゲームパスから外れるタイトルをご紹介します。ターニップボーイラブツアーバンク、追加から1年半で終了となります。2D の可愛らしいドット絵で作られたアクションアドベンチャーゲーム、タブボーズシリーズの第2弾。タブボーズが今回は銀行を襲撃。前作はゼルダライクなアクションゲームでしたが、本作はローグライト要素のあるシューティングゲームとなっています。かなり遊びやすいボリュームと難易度なので、気になる方はぜひ、私のプレイでクリアまで4時間でした。ジャイアンティック、追加から半年で終了となります。5対5のモバ系シューティングゲーム。様々な能力を持つヒーローから好きなキャラを選択し、敵チームのガーディアンの撃破を目指していく作品です。なお、日本語には対応していません。国津神パスオブザゴッテス、追加から1年で終了となります。タワーディフェンスの要素と爽快感あふれる剣舞のアクションを組み合わせたカプコンのタイトルです。アクション面に豊富な攻撃手段が用意されていて、しっかりと爽快感があり、自分一人の腕だけでもある程度戦えるような感じ。かつ配置した村人も戦ってくれて、タワーディフェンスといってもかなり遊びやすく作られている作品です。村人の転職が不便だったり、魔像の付け替えが面倒であるなど、細かい不満点もありますが、和の雰囲気たっぷりな魅力ある作品なので、リプレイの方にはぜひ触ってみてほしいです。私のプレイで1周クリアまで15時間くらいだったかと思います。ということで今回は7月後半に新たにゲームパスに追加されるタイトルと、7月31日をもって外れるタイトルをご紹介しました。私のチャンネルでは今後も Xbox の最新情報や製品紹介、レビューを行っていきます。よかったらチャンネル登録と高評価していただけるとすごく嬉しいです。X の方でも情報発信しているのでフォローしてね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。